オーガさんの、その結果次第ではある。ともかく、九尾の狐、それは最後、その石、それ、お前にして憤慨を続ける自分、に気づくことにはなる。無意味だ。気づかない、それは自身へと帰っては来る。石は独裁者ではないのだが、原因、はそこからだ。石を夫にするのは難しい。単に、その、元凶、になった創作、を否定するのも同じく、難しいだけだ。そんなことはできない。今までの芸術家たちが目指した理想はない。ともかく、黄昏の狩人、にストリードを張るということは、これ、を特別扱いしない。そういう選択ではあり。今までは違ったのだ。何かどこか、これだけは特別、その何かがあって、だから自分も放置してたわけだが。結果で、これ、流行ってる商店街の店の一つ、それ、にはなった。特別は、すべて、消えたのだろうか？